くしゃみです。ブレスに助かるわありがとうございます。くしゃみ助かるので、いや、くしゃみ助かるので20個もギフトするのやばい。ありがとうございます。約1万円。やばい。くしゃみそんなに高いんですね。キャー。くしゃみは助かる？そうなのやば。超なんかマイクのマイクになんかやってた昔エペ1回プラチナに上がったことありますでお祝いと夏祭りデート楽しかったです。皆さんも見ましたか？浴衣可愛かった。イエーイ。そう作ってくれた人にマジで感謝。美味しい闇に言ってたの面白かった。それな、なんかお金財布よこせやの部屋。そうだよね。結構雰囲気とかもあっててすごかった。きなまぶしい。見てる。メカフィナ。セビナ先輩の新衣装のお披露目見てたんだけど。こんにちは。私、メカフィナだよ。いつも本体と一緒に寝て起きてるよ。でもたまには本体が私も置いて外に出かけるよ。ほぼ覚えてる。だから私も考えた。私も外に出たい。連れてってセリナ先輩大好き。お金ミニマニピース。お金世界で一番美味しいなのはきなまぶ。お金でしょう。